は空に鳥ちゃんが多かったから。うちのペコちゃんとキラちゃんは気になって外に行きたいみたいです。ただ鳥ちゃん追いかけると危ないから窓を開けないでいると。めっちゃ可愛い顔してこちらを見てきます。そんな姿が可愛い猫ちゃんたちです。